日本中の多くの方々から寄せられるお悔やみのメッセージを拝見し、感極まりました。日本中の多くの方々から寄せられるお悔やみのメッセージを拝見し、感極まりました。ご記帳やお花や個人的なメッセージを置かれる方々が列に並ばれ、皆様のお気持ちに身の引き締まる思いです。中には1975年の女王陛下が訪日された時の個人的な思い出を話してくれる方もいらっしゃいました。英国王室と日本の皇室はエリザベス女王陛下の70年の在位期間中、昭和天皇、上皇陛下、天皇陛下と3代にわたる関係を築かれ、日英関係が深化されました。女王陛下が残されたレガシーと、陛下が世界中で多くの人々と交流してこられたことに深く感謝する時でもあります。